笑った。初めて笑った。もっと笑ってほしい。もっと笑ってほしい。もっと、もっと、もっと。ああ、やっぱりナゲットも買えばよかったですかね。もうよくねえか。さすがに食い切れねえだろ。そうですね。おお、よし。コウキさん。何ですか。もしかして昔揉めたヤクザ。そうだよ。目割れてるから下手に近づいたらまずいんだ。弟もいたし。弟さんいるならかばってくれるんじゃないんですか。両腕折られてついてくようなぶっ飛んだ頭してんだぞ。友樹はんなことするかよ。コウキに友樹、兄弟っぽい名前ですね。幸多かれと友多かれつって親父がつけたけど、名前負けもいいとこだよな。SNS に書いてありましたが、僕の名前も高階さん、お父さんがつけたみたいです。天を志す者と書いて高し。まあ結局最後は地面に落ちちゃってますけど。それ笑っていいの？許可します。まったく、名前に対岸込めるもんじゃないですよ。笑った。初めて笑った。もっと笑ってほしい。もっと笑ってほしい。もっと、もっと、もっと。コウキさん、めっちゃ好き。次は何をしましょうか。もっと笑ってほしい。おお。正直もう堅気の仕事にはつけないのではと思ってました。俺もだ。いやーすごいですよ。一体どんな手を使ったんですか。どんな手ってお前。ずっと求人が出ている、アットホームを自称する怪しい香りのする会社ですが、コウキさんにはぴったりかと。まあなんとか続けてみるよ。応援していますよ。なあ天使、俺地方に配属してもらってさ、アリさんとこ行こうと思うんだ。これまで迷惑かけてきた分、今度は俺が支えてやろうかなとか。だからお前もそばにいたいって言ったじゃないですか。天使はよく笑うようになった、うん、おお。来た花火はこれだよな。迎えに来て、いやそこで待ってて、繰り返せない二人のままで、ここは狭いけどやっぱり太陽、振り返れば足跡のないエース。
ダブル。あ、それいいな。これね、ダブル、火花太つ。これもやりたい。いいな。これもいいな、夏の思い出作っちゃおう。花火の写真撮ろう。おい、スマホでこれ撮ってもいいんじゃない。三国バトルも捨てがた。なあ、旅行ってどうだ。え、寿司食いてとかどっか行きてとか言ってたろ。大賛成です、コウキさん、最高。